はい、都城オステオパシー治療院の海老原孝です。動画をご覧いただきありがとうございます。で、今回は多くの人が大好きな柏の形成についてお伝えしたいと思います。で、私はですね、理薬療法士として病院やクリニックで12年間勤務して、そしてファスティングマイスター、あるいは健康美容食育士としてですね、多くの方に食生活のカウンセリングを行って、そして健康を作るための食事のアドバイスなどをね、行ってきたんです。で、そんな経験の中で特に問題になりやすかったのが、今回お伝えする菓子パンなんですね。菓子パンってまず何なのか知らない方もいらっしゃるかと思いますが、菓子パンっていうのはメロンパンとかね、チョコパンとか、砂糖がまぶしたような、甘いパンですよね。そういった菓子パンが結構問題になってくるんですね。で、菓子パンって本当に大好きな人が多いんですが、あれは菓子パンといってね、パンという言葉がついてますが、もうほとんどがお菓子で、パンと錯覚することでね、ものすごい健康被害があるんですよ。そこで今回の動画では、菓子パンの持つたくさんの危険性の中で厳選した5つをご紹介してますので、あなたの健康な体を作るために、あるいは守るためにも、ぜひ最後までご覧になってください。このチャンネルでは健康、美容、ダイエットに必要な食事や生活習慣の情報を聞き逃しても理解しやすい内容で毎日お伝えしていますので、お見逃しがないように、ぜひ今すぐチャンネル登録をお願いします。ということで、菓子パンの危険性についてお伝えしたいと思います。で、あなたは菓子パンって食べる習慣がありますか？結構やっぱり、ね、菓子パンで食べる方多いんですよ。で、その大人でも多いですし、お子さんでもね、結構多いんですよね。で、特にその結構体型の大きい方なんかは、菓子パンでね、その体型を維持されている方が結構多くて、菓子パンってやっぱり太りやすいですしね、その他にも危険性が多いので、やっぱり本当にやめてもらいたい食品なんですよね。で、今ですね、私はそのこんな風に菓子パンで危険なんですよっていう風な話をしていますが、私もね、実は以前はその菓子パンでめちゃくちゃ大好きで、そのたくさんというか、もう結構頻繁に取っていたんですよね。以前私が好きだったのはね、やっぱりチョコチップの入ったパンとか、あるいはそのメロンパンも好きでしたし、あとはね、砂利パンとかもね、結構好きだったんですね。だから結構菓子パンってね、以前はたくさん食べていたんですが、やっぱりね、その食事の勉強をするうちに、その菓子パンってね、本当にね、ものすごいその被害が大きいんですよ。だからさすがにね、早めの段階にやめましたね。だから菓子パンをね、その日常そのたくさん食べちゃう方の気持ちもよくわかりますし、菓子パンをね、買いだめしていて、それでその毎日ね、一つずつつまんでしまう方もいらっしゃるんですが、私もそういった生活していたので、その気持ちもよくわかります。でも本当に危険なので、もう思い切ってね、やっぱりやめてもらった方がいいんですよね。で、菓子パンっていうのは菓子パンっていうふうにパンがついてるんですけども、もうパンじゃなくてね、本当にお菓子なんですよ。でもそれが分からなくて、理解できなくて、もうこれはパンだから、もう食事だと、その食品だと、菓子じゃ、お菓子じゃないんだというふうに勘違いしてしまって、この菓子パンだけで食事を終えてしまう方がね、非常に多いんですよね。でもそれだと、本当に危険性が多いんですよ。で、私がね、これぐらいその熱く語りたいぐらい菓子パンって非常に多くの危険性があるんですが、今回はその中でもですね、厳選した5つ、私が特に危険だと感じている菓子パンの危険性5選をお届けしたいと思います。で、その菓子パンってね、そのパンっていうだけでも危険性は結構あるんですよ。例えばですね、そのパンって小麦粉から作られているじゃないですか。だから、その小麦粉ということは小麦から作られていますので、小麦の危険性で多いのが、まずは遺伝子組み換え作物なんですね。で、遺伝子組み換え作物っていうのは外国でね、結構行われている手法で、その遺伝子をね、他の、作物と組み替えてですね、例えば農薬に強いとか虫に強いとか、そういった効果を持たせるものなんですけども、遺伝子組み換え作物はまだ歴史が浅いですので、どのような危険性があるかっていうのがまだ分かっていない状態なんですよね。ですから、この遺伝子組み換え作物を取り続けることで、これから私たちの遺伝子異常とか起こる可能性があるかもしれないというふうに言われているので、できれば避けていただきたい食品になるんですね。しかしこの菓子パンというのは非常に安価なものが、安いものが多いですので、この遺伝子組み換え作物の小麦をね、使っている可能性って非常に高いんですよ。国産小麦ってその遺伝子組み換え作物がないんですので、そのできれば国産小麦を使った方がいいんですけども、国産小麦を使った菓子パンってなかなかないので、ほとんどがもう外国産の遺伝子組み換え作物の小麦粉を使っているんですよね。だから菓子パンを食べるだけで、もう遺伝子組み換え作物をどんどん体の中に入れちゃうので、その危険性ももちろんあります。でもこれはまだその5選の一つじゃないですかね。もうこれはパンの前提です。パンを食べる時点でもこれは避けられないという問題点をまずは話しています。で、もう一つ、そのパン自体の危険性として、ポストハーベストの問題があります。で、ポストハーベストというのは、その収穫後に、小麦の収穫後に農薬をね、かけて、収穫後にですよ、収穫後にかけて、そして日本に輸出する。
まあ、その輸出中に小麦がかびてしまわないように収穫後に農薬をかけて、そして輸出するっていう手法が、まあ、ポストハーベストなんですけども、まあ、ほとんどがその小麦粉は外国産のものを使っていますので、このポストハーベスト問題、このポストハーベストをかかった農薬のかかった小麦を食べているような状態なんですね。ですからパンを使っている時点、小麦粉を使っている時点でポストハーベストの問題ももちろんあります。でもこれも誤選の中ではないです。でそしてもう一つ、グルテンによる消化不良とか腸の破壊の問題があります。でグルテンというのはなかなかその日本人には、ね、消化が難しいもので、結構消化不良を起こしちゃうんですよ。腸の中に滞留してしまって、その異常発酵してしまって、まあ、便秘の原因になったりとか、あるいはその異常発酵によって毒素を出してしまって、そして体の中を汚してしまっていろんな症状を作ったりだとか、あるいはその滞留してしまうことで炎症を起こしちゃってですね、腸に炎症を起こしちゃって、そして腸に穴を開けちゃうんですよね。で腸に穴を開けちゃうことで毒素がですね、体の中に無制限に入るような状態になってしまいますので、もう体の中でその毒物だらけになってしまっていろんな体調不良を起こしてしまうという危険性もありますが、これはもうパンっていうもう前提の問題点ですよね。菓子パンに限ったことではないんですよ。だからパンを食べる時点でね、その遺伝子組み換え作物とかポストハーベストとかグルテンによるその消化不良とか、その腸に穴開けちゃうとか、そういった問題はもう避けられないんですよね。まあ、だからこれはまずある前提でお話を進めていきます。ここからですね、その菓子パンの危険性について話していきます。まあ、本題になりますので、ぜひ最後まで動画をご覧になってください。まあ、もちろんそのさっき言った危険性はもちろんあっての、さらに追加の誤選ですね。でまず菓子パンの危険性の一つ目は食品添加物です。で菓子パンはですね、食品添加物がめちゃくちゃ使われていて、もうひどいものだと10種類以上使われている場合もあるんですよ。でその中でもね、危険性が高いものっていくつかあって、例えば乳化剤とか甘味料とか増粘多糖類とか、まあ、香料とか着色料とか膨張剤というのが、まあ、よく聞く食品添加物なんですね。で食品添加物はそれぞれに、まあ、いろんな危険性があることが分かっていますが、もうそれは以前の動画でもお伝えしていますので、今回は特に危険性のあるシュウ素酸カリウムについてお伝えしたいと思います。でその食品添加物についての、デメリットについてはですね、まあ、危険性については以前の動画でお伝えしていますので、それは下の説明欄に動画のリンクを貼り付けておきますので、そちらから以前の動画、食品添加物についての動画をご覧になってください。で今回特にお伝えしたい食品添加物、シュウ素酸カリウムというのはですね、まあ、これも食品添加物の一つで、結構毒性が強いというふうに言われているものなんですね。でもこれがその菓子パンにはよく使われているんですよ。でシュウ素酸カリウムというのは有毒であり、遺伝性発がん物質である、つまり遺伝子の突然変異による異常を招いてしまって、そしてがんを発生させてしまう危険性があるというふうに指摘されています。でその高い危険性からですね、EU 諸国とか、あるいはイギリスとかドイツとかカナダとか中国、まあ、さらに他のね、いろんな国々でもう使用が禁止されている、あるいは制限されているものなんですね。だから結構その外国諸外国ではもう結構この危険性というのを認知していて、もうこれは使わないようにしようよというふうに言ってるんですよね。しかし私たちの国日本ではですね、このシュウ素酸カリウムを使用しても最終的な製品に残っていなければ良いというルールを、独自のルールをね、残していて、その禁止はされていないですので、現在も多くの、まあ、菓子パン、まあ、パン製品に使われているんです。だから私たちはその外国でね、その禁止されているようなその悪い物質を知らない間に結構たくさん取ってしまっている状態なんですよ。これはね、結構その日本のその食品添加物のルールで結構甘いですので、こういった食品添加物で結構たくさんあるんですよね。外国では禁止されているけども日本では使われている食品添加物で結構あるんですよ。まあ、だから食品添加物ですけども、やっぱりよく知っていただきたいので、先ほどご説明した下の説明欄にある食品添加物の動画もぜひご覧になって見てもらいたいと思います。まあ、この動画終わった後でね、ご覧になってください。で、またもう一つですね、イーストフードの問題もあります。で、イーストフードとはその名の通り、イースト菌の食べ物、餌という意味でですね、で小麦粉を発酵させる際に働くイースト菌の餌となることで、イースト菌の働きを活発化して、そして短時間で大量のパンを作ることを可能にしています。でイーストフードとはこういうそのイーストフードっていう名前の食品添加物があるわけではなくて、15種類の合成添加物と1種類の天然添加物、それのまあ16種類の添加物をメーカーの好みでね、まあ、大体5、6種類ずつ使っていることがほとんどなんです。しかし原材料欄にはどの食品添加物を使用したかというのは記載する必要がなくてですね、ただ一つだけイーストフードと記載すればいいことになっているんですよ。だから私たちがこのパンのメーカーはね、どの食品添加物を使っているかというのはわからない状態なんですね。もうイーストフードしか書いていないですので。
でこのようにそのイーストフードにはどの食品添加物が使われているかわからない状態なんですが、中にはですね、嘔吐とか昏睡を起こしてしまう危険性のある塩化アンモニウムとか、あるいは骨粗鬆症や心筋梗塞を起こす危険性のあるリン酸塩なども含まれています。でさらにですね、食品添加物というのは1種類ずつはね、一応安全性の試験を通っているんですよ。もう何グラム以上でその症状が出ちゃうから、これぐらいこの以下だったらいいですよっていうふうに一応の試験を通ったものが日本で使用されているんですが、2種類以上のその食べ合わせというか食品添加物同士の掛け合わせによってどのような危険性があるかというのは全く試験されていないですので、わからない状態なんですね。食品添加物というのはいろんなその他との食品添加物との組み合わせでですね、危険性がさらに高まるというふうに考えられていますので、もし食品添加物を取る場合でもできるだけ種類と数を減らすべきだと私は思っています。ですが先ほどお伝えしたように、特に菓子パンではですね、その食品添加物の使用量が種類が特に多いですので、10種類を超えることも多いので、もうそれ単独だけでもその危険性、食品添加物の危険性ですごく大きくなっちゃうんですね。だからその食品添加物の観点から菓子パンというのはできるだけ避けた方がいい食品になります。で次に菓子パンの危険性の2つ目は栄養失調です。で菓子パンってね、実は栄養素がある栄養素だけがねめちゃくちゃ多いんですが、それが何かというと糖質と脂質なんですね。でそれ以外の栄養素はもうほとんど入っていないのが問題になってくるんです。で菓子パンってね、本当にその糖質脂質ばかりで、他の栄養素で言えば、3大栄養素で言えば、あとはタンパク質がありますよね。糖質脂質タンパク質が3大栄養素です。でそこに、追加されて、5大栄養素になってくるとビタミンとかミネラルがありますね。でそして6大栄養素という括りになってくると食物繊維というものが入ってくるんですが、6大栄養素で考えると、その菓子パンというのはね、糖質脂質だけがあって、タンパク質とかビタミン、ミネラル、そして食物繊維がほとんど含まれていない食品なんですね。で今その菓子パンだけでね、食事を終わらせてしまう方って非常に多いんですが、このような食品ばかり、その菓子パンをはじめとした糖質脂質が多い食品で結構あるんですけどね、こういった食品ばかりで取り続けるとどうなると思いますか？もちろんタンパク質とかビタミン、ミネラル、そして食物繊維が不足してしまって、さまざまな症状を作ってしまうんですね。でそれがですね、新しい栄養失調、新型栄養失調という新しいタイプの栄養失調なんです。でちゃんとね、菓子パンだろうが、その脂質と糖質のものを食べているのにもかかわらず栄養失調になってしまっていくのがこの新型栄養失調なんですね。でね、その何か食べればいいというふうに考えている方が多くて、このタンパク質とか、ビタミンとかミネラルとか食物繊維で結構無視されがちなんですよね。でもタンパク質というのは体を作るためにもちろん大事な栄養素ですし、そしてビタミンとかミネラルというのはその食べ物の中からね、栄養素を作り出す代謝という働きを行うためにも、あるいはその皮膚とか肌を作ったりとかね、あるいはミネラルがビタミンの働きを助けたり、あるいはホルモンをね作り出したりする作用とか、非常にいろんな健康のための働きをしている栄養素ですので、でまたあるいは食物繊維もね、その腸の善玉菌の餌になってくれて腸内環境を改善するという効果もありますので、で肥満を防いでくれますからね。だからこれらの栄養素が足りないともちろん栄養失調になってしまうんです。でその結果ですね、もうひどい場合にはイギリスのね、少年の例だといきなり失明とか、耳が聞こえなくなってしまったりとかいう例もあるんですよ。であるいはね、コンビニのオーナーの例だとですね、コンビニ食品もやっぱり糖質脂質ばっかりで、その他のビタミンとかミネラルとかタンパク質とか食物繊維が少ない食品が結構多いんですが、そういったものばかり取り続けたオーナーがですね、突然倒れてしまって、で病院で診断を受けるとこの新型栄養失調だったという話もあるんですよ。だからとりあえずね、その空腹がなくなればいいとか、糖質を取れればいいとか、何かしら食べていればいいというものではなくて、やっぱりね、そのビタミンとかミネラルとかもね、そのタンパク質とか食物繊維も体にやっぱり必要な栄養素だから、だから栄養素として認められてるんですよ。だからちゃんとこういった栄養素を、ね、取らないといけないのに、この菓子パンがね、邪魔しちゃうんですよね。パンってついてるからもう食事だと思っちゃうんですよ。だからパンだけで、菓子パンだけで食事を済ませがちで、そのために今さまざまな方の体を悪くしてしまっている、栄養失調してしまっているんですね。だからもしその菓子パンをね、健康的に食べようと思ったらどうしたらいいのかというと、他にタンパク質を取ったりとかビタミンとかミネラルを取る必要があるんですね。だから例えばお肉とかお魚とか、あるいは大豆製品とかね、あるいはそのお野菜とか一緒に取る必要があるんですが、しないじゃないですか。菓子パンと一緒に食べないですからね。だからどうしても菓子パンを食べる以上栄養失調になるのは免れないんです。
まず菓子パン食べた時点でね、血糖値めちゃくちゃ上がるので、もうその時点で空腹感というのはなくなってくるので、まあやっぱりその野菜とか他のお肉とかも食べられないんですよね。だから健康になるためにどうしてもこの菓子パンを食べる頻度を減らすとか量を減らすとか、もう本当は食べない方がいいんですね。そして菓子パンの危険性の3つ目は太ることです。もう菓子パンはね、本当に太りやすいんですよ。でそれがなぜかというと、菓子パンというのは高糖質、つまり糖質が多いものですよね。そして高脂質、脂質が多い食品なんですよ。でこの糖質と脂質が高い状態で組み合わさると本当に太りやすいということが分かっているんですよね。まあ、考えたら当然のことですけどね、糖質取りすぎてもやっぱり太りますし、油もね取りすぎてももちろん太っちゃうんですよ。でもこの2つを掛け合わせるとさらに太りやすいものに変化しちゃうんですね。ただ例えばですね、ご飯も高糖質のものなんですよ。でもご飯よりもさらにパンというのは太りやすい食品になるんですね。でそれがなぜかというと、パンっていうのは、菓子パンっていうのは単独で食べるケースが非常に多いんですよ。よく考えてみてください。あなたがですね、もし菓子パンを食べるというふうに考えた時に、例えばサラダを食べてお肉を食べてそして菓子パンみたいなことないじゃないですか。もうほとんどが菓子パンだけで食べますよね。でもそれがご飯だったらどうですか。まあ、例えばその一般的なその日本食っていうのを考えていただくと、お野菜の何かその食品があって、まあ、一汁三菜と言いますから、お野菜の食品があって、そしてメインのね、なんかお魚とかがあって、まあそしてご飯をいただく、まあだからそのバランスのいいような食事になるじゃないですか。なかなかそのご飯だけをねバクバク食べるみたいな状況ってなかなかないじゃないですか。まあ中にはね、そのご飯だけを食べる方もいらっしゃいますけどね、毎日お茶漬けだけとか、まあ、私もそういうこともありますけどね、まああるいはそのふりかけだけを食べてね、もう毎日ご飯だけしか食べないという方もいらっしゃいますけれども、まあ、パンよりかはご飯の方がね、いろんなおかずを用意しやすいので、よりバランスが良くなる傾向があるんです。ただ菓子パンというのは他のおかずと食べるってことがほとんどないんですよ。メロンパンと卵焼きとかないじゃないですか。ジャムパンとね、その豚肉食べるとかないじゃないですか。またあるいはね、アンパンとそのお野菜の、ね、サラダを一緒に食べるってなかなかないですよね。まあ、こんな感じでその菓子パンって単独で菓子パンだけで食べるケースが非常に多いので、まあ、そのためにその食べ方的にですね、太りやすくなってしまうんです。でそれがなぜかというと、血糖値がね一気に急上昇してしまうからなんですね。で太るというのは結構血糖値が密接に関係していて、血糖値が急上昇してしまうと、まあ、菓子パンって、ね、糖質めちゃくちゃ多いですので、パンだけでもね結構糖質多いんですよ。でもそこにお菓子の、ね、要素が入ってきますよね。甘みをつけていますので、もう血糖値の上がり方ってすごいんですよね。なのでその血糖値がめちゃくちゃ上がってしまいますと、そこでその血糖値を下げないと体にとって悪影響ですので、体はインスリンという血糖値を下げるホルモンを出して、その血糖値を、ね、急降下、もう急いで下げようとするんですね。でもそのインスリンは血糖値を下げるとともに、そのブドウ糖を中性脂肪変換して体の中に蓄えますので、もうその時点太ってしまうんですよね。だから血糖値が上がれば上がるほど太りやすいことになるんですが、そのために菓子パンというのはもう糖質1の糖質ですので、血糖値の上がり方がものすごいので、まあ、当然太ってしまいます。だからダイエットしたい方とか、もう太ることで悩んでしまう方は、菓子パンっていうのはもうダメなんですよね。もう菓子パン食べてる時点でもう太るのは免れないんです。だから痩せたい方はまずは菓子パンでやめる必要があります。そして菓子パンの危険性の4つ目は依存してしまうことです。で人間っていうのは昔からですね、その甘みに飢えた歴史があるんですよ。なかなか昔はね、その江戸時代とかもね、結構糖質って貴重なもので、砂糖とかもね、帝にしか献上されなかった、しか手に入らなかったというような状態にあったらしいんですよ、将軍とかね。まあでもそのぐらい貴重だった砂糖で、そのみんな甘みに飢えていた歴史があるんですよ。そして脂質についても同じなんですね。日本ってそのなかなか脂質をたくさん取る文化になかったんですよ。お肉も少なかったし、油自体も結構高価だったので、そんなに油ってたくさん取れていなかったんですよね。だからその長い長い年月の中で糖質と脂質に飢え続けた歴史がある中で、人間っていうのはもう自然と糖質と脂質は求めてしまう、依存してしまう傾向があります。でそんな中でですね、この菓子パンというのは糖質と脂質がめちゃくちゃ多いんですよ。だからこういった食品というのは本当に脳が依存してしまう、もうやめられなくなっちゃうんですね。でその傾向はですね、糖質だけが多いものでももちろん依存してしまいますし、脂質だけが多いものでももちろん依存してしまうんですけども、糖質と脂質の組み合わせのものは ものすごい依存が強くなっちゃうんです。で例えばですね、他に糖質&脂質のやめられないものっていうふうに考えていただくと、例えばね、ケーキとかアイスとかラーメンとかカレーとかシチューとかね、オムライスとか、まあ、たくさんありますよね。だからこの糖質と脂質の組み合わせってめちゃくちゃやばいんですよ。もうやめられないんですよ。
で、その最たるものが菓子パンなんですよね。菓子パン本当にやめられないんですよ。でもこういったその脳が依存しているものは脳自体が求めてしまっているので、やめる時がね、本当に強い反作用というか中毒作用が出てしまうんですね。ものすごく辛くなっちゃうんですよ。で、この中毒作用というか、まあ、依存作用というのは薬物よりもその強い依存性だということが研究で分かっていますので、本当にね、やばいような依存性なんですよ。だからできれば依存しないようにまずは食べないことが先決なんですよね。でも依存してしまった方は頑張ってその依存をなくして、そのやめるしかないんですよね。まあその依存をね、やめる方法も簡単な方法はありますので、それはまた後でね、お伝えしたいと思います。で、菓子パンの危険性の5つ目はトランス脂肪酸です。で、菓子パンにはですね、トランス脂肪酸という油が非常に多く含まれていますので、まあ危険なんですが、まずトランス脂肪酸って何なのかなって知らない方のためにちょっと説明しますが、トランス脂肪酸というのは自然界にほとんど存在しない脂質のことで、摂取することで様々な健康被害を招いてしまいます。で、農林水産省や厚生労働省の見解でトランス脂肪酸の摂りすぎによって心臓病や肥満、アレルギー疾患のリスクが高まるとされています。で、また他にもですね、糖尿病やがんとか胆石とか脳血管障害や認知症を起こす危険性があるというふうに言われているんですね。で、特に認知症においては研究結果もあって、これはアメリカの神経学会誌で発表されたものなんですが、日本人の男女約1600人を対象に10年間の調査を行って研究したもので、トランス脂肪酸の血中濃度が高い人は他の低い人に比べてアルツハイマーなどの認知症の発症リスクが 50-75% も高くなるという研究結果が出ているんですね。だから 50% だから 1.5 倍から 1.75 倍になるので、まあ、結構高い確率でその認知症になってしまうということで、認知症になってしまうということが分かったんです。結構怖い結果ですよね。で、なぜその菓子パンにトランス脂肪酸が多く含まれているのかというと、使われている油が問題なんですね。で、トランス脂肪酸が多く含まれている食品というのは、例えばマーガリンとかファストスプレッドとかショートニング、あるいはサラダ油などなんですが、菓子パンにはですね、これらの食品が非常に多く使用されているんです。まあ、例えばね、そのパンをね、手に取ってみて、菓子パン手に取ってみて、裏の原材料欄を見てみてください。結構多くのものでね、この4種類、マーガリンかファストスプレッドかショートニングかサラダ油、まあ、植物性油脂ですね、こういったものが含まれているはずです。で、この傾向はですね、コンビニのパンはものすごいひどい状態になってますね。もう本当にたくさんの食品で マーガリンが、ね、特に使われているんです。マーガリンもね、その他の国ではもう規制してるんですよ。禁止して、使用禁止してるんですよ。もうそれはその先ほどお話しした食品添加物と一緒で、日本ってね、結構規制がざるというか、あんまりね、厳しくしないんですよね。結構その会社を守るとかメーカーを守るその傾向が強いので、結構他の国に比べてこの規制っていうのが遅れる傾向にあります。ですから、その日本ではマーガリンとかファストスプレッドとかショートリングとか、まあ、こういったものを使用してもいいことになってますので、しかもその使用した量をね、その書かなくていいので、もう結構使い放題の状態なんですよ。だから菓子パンっていうのは危険ですし、自分で身を守るために原材料はちゃんとチェックして購入する必要があるんですね。ですので、このトランス脂肪酸をできるだけ取らないように自分自身で気をつけていく必要があります。ということで、菓子パンの中で特に危険性の高いものを5つご紹介させていただきました。で、菓子パンってね、安いし手軽に食べられるし、まあ、美味しいのでね、どうしても食べてしまいがちです。しかし、健康になりたい方とか、あるいは痩せたい方とか、綺麗になりたい方とか、老けたくない方とか、生活習慣病になりたくない方とか、そして痛みや症状で苦しみたくない方には天敵とも呼べる、非常にデメリットの多い食品になります。これらのデメリットを作ってしまうんですよね。で、もしあなたがですね、このようなそのデメリットをなくしたい、このような願いを叶えたい、そのために食べ物を変えたいというふうに考えているのであれば、まず始めるべきは菓子パンなのかもしれないんです。で、もし菓子パンのようにですね、脳が依存してしまってやめられない方は、やめやすい方法がありますので、そちらは下の説明欄にある過去の動画からご覧になってください。で、今回ご紹介した中でですね、例えば食品添加物とかトランス脂肪酸とか、まあ、先ほど言ったような脳が依存してしまうような食品とか、その理由とかですね、とかの話は別の動画でお伝えしていますので、まあ、それらのその動画のリンクもね、下の説明欄に貼り付けておきますので、そちらの動画もこの後ぜひご覧になってみてください。で、今回の動画少しも役に立ったなと思われた方は、
ぜひ高評価、グッドボタンと、そしてチャンネル登録をお願いします。私が動画を作る励みになりますので、どうぞよろしくお願いします。で今回ご紹介した方法をはじめとして、私がこのチャンネルでご紹介する方法は、あなたを健康にして体のお悩みを解決できるだけではなくて、あなたの大切な方を助けることができる大事な情報ですので、あなたの大切な方にもぜひ教えてですね、一緒に健康になるように努力しましょう。もし私の治療院とかファスティングにご興味のある方は、下の説明欄のホームページのリンクを載せておきますので、そちらからホームページをご覧ください。今回の動画をご覧いただきありがとうございました。動画を最後までご覧いただきありがとうございました。動画が少しでも役に立ったなと思われた方は、見ただけで終わらず実践するためにどのように実践したいとか、実践した感想など、ぜひ今の気持ちをコメントに残しておいてください。また LINE アットでは動画の更新情報を毎日お届けしているほか、ご相談やご質問などの無料相談、あるいはこのような動画が欲しいなというようなご要望なども受け付けておりますので、ぜひご登録ください。あとですね、下のグッドボタンを押していただけると嬉しいです。最新動画の見逃しがないように、こちらのチャンネル登録もお願いします。それでは次回の動画もお楽しみに。バイバイ。